おはようございます。あるいはこんばんは。実は昨日神戸に駆けつけてきました。画面越しでも伝わりますか？これが2016年の神戸ルミナリエです。1月30日の初日、点灯した瞬間の空気感をそのままお届けしたくて急いで編集しました。今年のテーマは神戸の鼓動、光の物語。その名の通り、街全体が物語を語っているようでした。今日は昨日撮影したばかりの最新映像で光の物語を一緒に紐解いていきましょう。実はこのルミナリエ、ただのイルミネーションイベントじゃないってご存知でした？始まりは1995年、阪神・淡路大震災の鎮魂と復興の願いが込められているんです。震災の年の12月に希望の光として初めて点灯されたのが最初だそうで、今年も会場での募金が開催の大きな支えになっています。神戸の鼓動というテーマには、私たちの命の輝きも重ねられている気がします。さあ、まずは旧居留地エリアから。今年は街のあちこちに作品があって、宝探しみたいに歩いて巡るのが楽しいんです。そしてメイン会場の東遊園地、ここで圧倒されたのがこの光の壁掛けです。作品名はヒジナルアプシス。イタリアの聖堂建築をイメージした幅50メートルの輝き。その荘厳さはまさに鎮魂の祈りそのもの。思わず言葉を打って見入ってしまいました。続いて海側のメリケンパークへ、海風を感じながら少し現代的な光の世界へ。ここには全長な75メートルもの光の回廊が登場。その名も海を望む宮殿です。名前が素敵ですよね。殿の中をくぐり抜けるような体験。光に包まれるってこういうことなんだなと。神戸の海と光の宮殿、このコントラストは今年一番の絶景でした。さて、綺麗なものを見た後はやっぱりお腹が空きますね。会場周辺には今年も地元の名店がずらり、ホットワインの香りが誘惑してきます。キラキラな光を眺めながら飲む温かいスープ、これぞ冬の幸せって感じです。昨日は結構混んでましたが、少し離れたカフェから眺めるのも贅沢ですよ。最後に重要なスケジュールのお知らせです。今年の開催は2月8日まで。期間が短いので
早めの計画をおすすめします。週末行くならウェブ予約がお守り代わりです。神戸の鼓動光の物語、ぜひご自身の足でその物語を感じてみてください。速報でのレポートでした。最後までお付き合いありがとうございました。詳細な時間は概要欄に貼っておきますね。それではまた次の動画で